いやもう外国人が多くて、もう日本じゃねえよもう。皆様の絶望と悲しみと怒りと嫉妬と不安と恐怖と拭いきれない欲望とともに寄り添っていく優しいチャンネル、ネガティブマンチャンネルへようこそということでね、そう始まりました。世界を滅ぼすチャンネル、主催は私ネガティブマンでございます。今日はね、早速ね、前回の底辺労働時眉毛を整える第4弾においてね、お題を募集したんですね。お題をね、なんかテーマを視聴者の皆様からね、はがきでご応募いただいてね、何かないのかなっていうことを言ったらばね、早速ね、いっぱいね、おはがきが届きましたんでね、それを一つずつね、今日はね、一つずつ一本っていう感じでね、動画をね、上げていきたいと思います。今日はね、名前を言っておはがきほにゃららさんって本当にほにゃららさんなんですけどもね、からいただいた今日のテーマは犯罪者と普通の人の違いは、犯罪者と普通の人の違いはというね、お題をいただきました。早速ね、この犯罪者と普通の人の違いはというお題でね、無理やりね、世界を滅ぼすものとしてのね、見解を述べていこうと思います。そうですね。私、お題をもらってから考えたんですけれどもね、結局ね、違いはないと思うんですよ。違いがないという結論から申し上げて、違いはないですね。犯罪者と普通の人の違いっていうのはないですよね。なぜならばですよ、ここからがね、回答になりますけれども、やっぱりね、善人であっても悪人であってもね、人は善悪がありますからね。善の部分が大きい人、ね、悪の部分が大きい人、いろいろいますよね。人は誰だって善悪を含んでますよ。時折ね、善のかけらもないようなサイコパスもいるし、ね、悪のかけらもないようなね、悪い考えだったり、悪意をね、どこかに忘れ去ってしまったような善人もいますよね。だから犯罪をどう捉えるかってことですよね。犯罪っていうのは、例えばね、本当に悪気はないけれども、なんて言うんでしょうね、ハンドル操作を誤って人を引いてしまったとかね、ありますよね。急に飛び出てこられたらね、誰だってね、避けきれないでみたいなことありますよね。だから犯罪者と普通の人の違いっていうのはないと思うんですよね。善人であろうと悪人である。逆に言えばですよ、私サイコパスな人間を2人ほど知ってますけれども、彼らは犯罪を犯してないですからね。うまいこと逃げおおせてますよ。もうね、100% 悪なんですけれどもね、うまいこと逃げおおせて世の中をね、非常にいい感じで渡っています。全くの悪人ですけれどもね。だから善悪ではないんですよね。悪人が必ずしも犯罪者かと言えばそうではないですよね。だから違いはないという結論なんですよね。例えばですよ、お金、私もね、経済破綻を2度ね、経済的デフォルトをね、人生で2回ほど経験しましたけれども、やっぱりね、お金に窮すればですよ、
やっぱり万引きだったりとかひったくりだったりとかね、悪いことを考えたりとかね、または逆に何て言うんでしょうね、自分自身を殺してしまおうみたいな、こう内向き外向き、もうね、あの当時そう第1回目の経済破綻の時のはもう道を歩いたりこう自転車を漕ぐたんびにね、こう地面にお金が落ちてないかなぐらいのね気持ちでずっといましたからね。そういうことなんですよ。あの当時ね、本当に地面をずっと見てたらですよ、6000円ぐらい拾いました。助かりましたね。本当にこれは本当なんですよ。なんだ5000円を拾って、なんでしょう、誰かが捨てたクラッチくじを拾って、それでクラッチしてみたら1000円が当たったっていうね。で6000円じゃないですか。ね、彼女の家にね、こう10キロぐらいチャリンコを漕いで行かなきゃいけなかったんですよね。桜新町までね。お金がないもんですからね。その道すがらね拾いましたけど、そういうこともあるんですよね。そこまで追い詰められると人間っていうのはね、絶対悪いことを悪い悪人ではないけれども金銭的に追い詰められたら、ほらなんて言うんでしょう、麻薬を売買してみたりとかね、なんか法律ギリギリの薬を売ってみたりとか転売してみたりとかっていうことになるじゃないですか。でも実際ギリギリじゃなくてアウトじゃないですか、ね、実際そういうことあるじゃないですか、ね、詐欺師の話にも飛びつくだろうし、ね、犯罪者と普通の人の違いはないですよね。あとはあれじゃないですか、善人だとしてもですよ、非常にこう恨みを抱いてたりとか、非常に仕返しですよね、復讐だったりとかに燃えてる人がいますよね。まあ私も燃えてますけれども、そういう人たちを、ね、一概に悪人だと決めつけられるのか、またはその人たちがね復讐としてやった犯罪みたいなことをね、犯罪を犯したからって犯罪者、でも普段はねそういう人たちだってね、なんて言うんでしょう、その恨みつらみっていうものをねこう感じなければね、まっとうな人生を歩んでたはずですよね。だから犯罪ね、普通の人だっていつ犯罪者になるかわからないですよね。恨みつらみもあるし、お金の問題もあるし、あと欲望の問題もありますよね。大きくお金を稼ぎたいみたいなね、裏バイトとかにね応募する人たちはね、犯罪へのリミッターがね緩いからっていうのもあるんでしょうけれどもね、多分実際に会って話してみればですよ、普通のそこら辺の兄ちゃんや姉ちゃんだと思いますよ、実際のところね。私も完全なる悪人を知ってますけれども、悪人といえどもね、普通にねアホな話だったりバカな話だったりするとね、お互い笑い合えるようなね、非常にフランクなね、フランクな人たちだったりしますからね。そういう人たちをまあね、悪人だから犯罪者かっていうとそうではないわけですよね。普通の人も多いし、サイコパスもいるし、ね、そういうことだと思うんですよね。でもね、先ほど申したようにね、ハンドル操作を避けきれなくて人を引いたら、やっぱりねそれなりの犯罪としてね刑罰が下るわけですよね。いろいろとね、幼稚園の列に突っ込むつもりはなかったけれどもハンドル操作を誤ってとかね、なんか車がね
調子が悪くてみたいなこともだってあるわけじゃないですか。自転車だってそうですよ。まあ暗闇でね急に人が現れるみたいなことはいっぱいありますからね。そうだから急に犯罪者になる、誰だって急に犯罪者になるってことはありえるわけですから、やっぱりね普通の犯罪者と普通の人の違いはないですよね。大きな意味合いにおいて。またね、私などねよく人を殺さずにここまで来れたなって自分を褒めてやりたいんですけれどもね、そういう私ですらねあれですよね、なんて言うんでしょうね、悪い政治家を倒せなかったとかね。そう逆に言えばこの正義っていうものにも関連してきますよね。正義を貫いた人はね、なんて言うんでしょう、暗殺的な山上大先生みたいなね、そう安倍ちゃんを殺してしまったのはね良くないことかもしれないけども、それによって統一教会の闇がねこうやって表に出てね、ああ日本はねいろんなやつに操られていたんだね、もうろくでもない国だなってみんなが分かったっていうのは非常にプラスじゃないですか。そうね、そうだから正義を貫いた上で犯罪者のくくりに入れていいのかどうなのかっていうのもありますよね。そうね、過剰防衛だったらあるじゃないですか。レイプされそうになって抵抗して刺し殺してしまったみたいなの、これも犯罪者といえば犯罪者ですけども全く普通のね人ですよ。まあ人は善悪を持ってますからね。そう刺し殺してしまったことはでもね犯罪みたいなね、正当防衛が認められるか認められないかみたいなところもあるじゃないですか。やっぱりね泥棒に入られてねこうそう取っ組み合いになってこうね殺してしまったなんてことはよくあることだと思いますよ、世界中はね。そういろいろツイッターにも流れてくるじゃないですか、こう犯罪者を逆にね逆襲してボコボコにするみたいなね、あれを犯罪って言っていいのかっていう問題もありますよね。あれを傷害って言っていいのかっていう問題がありますよね。そうあとやっぱり不作為の犯罪もそう、犯罪っていうものを捉えていくと本当に普通の人との違いはと問われるとないですよね。犯罪大きく見ればですよ、やっぱりねキリストじゃないですけどあれですよね、こう遠くで起こってる戦争もね僕がちゃんとプーチンを厳しく叱りつけなかったからだみたいなね、そういう責任だってあるわけじゃないですか。僕も犯罪に加担してるんじゃないのか、ね、いやそもそも戦争って犯罪なのか、戦争犯罪ってありえるのか、東京裁判って何さって話になってくりますよね。いや戦争なんだからね、ある程度のひどいことをね応酬なんだから、当事国が当事国を敵対する当事国を裁くっていうのはちょっとねありえないよねっていう観点もありますよね。ひどいホロコーストじゃない限りね。それもねそんなこと言うんだったらね、今終戦日が近いですからね。だから東京大空襲だったりね、広島長崎のね核を使ったりとかね、ああいう民間人に対するねこう無差別な空爆はね、そうですよ、そもそもやっちゃいけないって言われてるわけですからね。日本はアメリカに無差別な空爆してませんからね。風船爆弾ぐらいですよ。そうだから、ね、それでねそれは裁かれないでねっていうことになる。そうですね。そうね、なんかこう自民党のねこう非常に売国なね政策を止められなかったのは一個人の私のね
こう投票のこう力のなさだったんじゃないのかみたいな観点からいけば、これもね犯罪なんじゃないのか、そうね、犯罪に加担してるんじゃないのか。そう裏金問題にね気が狂ったようにムカついてね、国会議事堂前でデモをしなかったのもね、一つのこの政治家に対する甘さっていうのもね、一つ私の犯罪なんじゃないのかみたいなね、そういう反省だってあるわけじゃないですか。そう大きく言えばね、そう自民党の独裁を30年も40年も許すっていうのはね、それは日本国民みんなのこうね、それで今更ね、なんかこう景気がどうのとかね、税金がどうのとか少子化がどうのとかね、文句を言うのはね、それはね、私も含めたね国民の責任でもあったんじゃないのか。そういう犯罪に手を貸した国民を貧しくするというのもこれ非常に犯罪ですからね。もうそうやって考えるとね、やっぱり犯罪者と普通の人の違いっていうのはないですよね。結論としてないんじゃないのかなと思いますね。それにね、我々はこうなんて言うんでしょうね、こうね、私が特にいつも言っているような労働奴隷っていう意味合いにおいてね、あれじゃないですかね、一つスニーカー一つ取ってみてもですよ、なんかそういうの安い方がいいなとかね、もっと欲しいなみたいな欲望がですよ、なんかこうウイグル自治区だったり、こうなんて言うんでしょうね、あれじゃないですか、なんかね、カンボジアだったり、こうね、ろくでもない東南アジアのね片隅の子供たちがね労働をして作っていると思うとね、そう低いとても低いお賃金でね、その一つ犯罪ね、奴隷労働という名の犯罪に手を貸しているんじゃないのか、僕の欲望がね。そう考えるとね、やっぱりこう知らず知らずのうちに私たちはみんな何がしかの犯罪に手を貸してるんじゃないのかって思うと、もうみんな犯罪者でいいんじゃないのか。ね、この世界が生きづらいのもね、一つの犯罪だと捉えられるわけですからね。生きづらい、こういろんなパワハラやね、セクハラや何ハラ、もういろんな生きづらさだったり苦しさだったりっていうのを醸し出してるのもまたね、私たちが一人一人の責任なんに、世界中の人たちのね、こう悪を放置するゆるい気持ちのね責任があるんじゃないのか、犯罪に手を貸してるんじゃないのかっていう意味合いにおいてね、良くないな。だからみんな結論と申しまっては、犯罪者と普通の人の違いはないし、犯罪っていうのは大きく捉えれば捉えるほどね、犯罪じゃないとは言い切れないことがたくさんね、ロシアがね、またはパレスチナが、イスラエルが、イランがね、または北朝鮮がね、ああいうね頭のおかしい国家になったのは我々がね、もうちょっとね手を変え品を変えね、北風と太陽のごとくですよ。なんかこうもうちょっと寄り添って、もうちょっと言い聞かせたりとかね、何らかの行動を起こさなかったからね、狂った国家が戦争をし始めるんじゃないのかっていう観点もありますよね。そうですね。ですからホニャララさんに対する回答としてはやっぱりね、全くもって犯罪者と普通の人の違いはないですよね。大きく語りすぎましたけれどもね、やっぱり常識的に考えてもやっぱりね、
いつ犯罪者になってもおかしくないです。人間はね、追い込まれれば何だってやるみたいなところありますよ。追い込まれれば自殺だってするし、ね、恨みが究極にね、溜まってしまえばね、殺人だって犯すだろうしね。またその人がじゃあ悪い人なのかっていうとね、どうですか皆さんね、普通の人じゃないですかね。何かでお金を猛烈に失ってね、首が回らなくなってとかね、そうとてつもなくね、嫌な思いをさせられて復讐に燃える人にね、いやいや人は許すべきだよなんていうね、綺麗事を言えるとは思えないですよね。そう例えばね、ね、死刑反対の弁護士が妻を殺されてね、死刑推進の弁護士に変わったっていう有名な話がありますけれども、そういうことですよね。そうそれぐらい人間ね、例えば愛する人を殺されてね、そうね、海外とかでよくありますよね。ヨーロッパとかね、アメリカとかね、娘が殺されて、息子が殺されて、妻や夫が殺されて、裁判所で隠し持っていたピストルでみたいなね、ことはよくありますよね。そういうことなんだと思うんですよね。あと連続殺人犯に殺された人がね、連行される犯人の足取りをね、事前に分かっててね、ピストルで殺すみたいなこともね、実際起きてますからね。だからそれはその人はね、恨みを持つ前や恨みを持った後においても多分普通の人なんですよね。ね、ゲヘヘヘヘみたいな空き巣だったりね、強盗だったり、またはね、いろんな反社の人たちのようなね、立ち回りね、悪の立ち回りをして犯罪に及ぶっていう人の方が本当はどうなんでしょうね。まあ治安の悪い国はいっぱいギャングとかいますから、マフィアもいるし、わかんないですけど、あとやっぱりあれじゃないですか。それもあるし、薬の問題だってあるじゃないですか。いや、薬だけじゃないな。お酒だったりタバコだったり、もう暴飲暴食もそうですけれどもね、ある種のこの世界のね、私が滅ぼすべきだと唱えるこの薄汚い世界においてですよ、やっぱり気に入らないストレスっていうのをね、多量に受けた上で麻薬に手を出してみたりとかね、飲んで暴れてみたりっていう人たちは多分我慢をしている時は多分普通の人だと思うんですよ。そうね、いろんなことにイライラして依存をしてね、そうですね。だからそういう人たちもね、ついつい犯罪者になってしまうんですから、恐ろしい世界ですよね。そしてそういうイライラがね、たまりにたまったこの世界はやっぱりね、なんて言うんでしょう、世界としてのなんて言えばいいんだろうな、資格というか、人間が生きる、人類が連綿と続いてきたこの時代の中において、やっぱり行き詰まってると僕は捉えるんですね。行き詰まってるからやっぱり滅ぼすべき、一旦もうなしにした方がいいんじゃないのかなと思うんですよね。その意味でも反出生も安楽死もね、即座に導入するべきだし、ね、まずね、それが嫌ならまずね、労働をね、まず軽くしてみんな仲良くね、ニコニコしながらね、ゆったりとね、ダラダラしながら労働ができるような環境を整えなきゃいけませんけど、そうではないですからね。やっぱ破綻してると思いますね。
そうなんですよ。やっぱ滅ぼすべきなんじゃない。そうまあね、話が大きくなりましたけど、私の見解としてはそういうことになりますね。おはがきをもらいましたけれどもね、おはがきをもらいましたけれど、そう犯罪者と普通の人の違いはないですね。ね、あなたも私もいつ犯罪者になってもおかしくないですよ。そう全くおかしくないですね。そう大体犯罪って小さいところからもあるわけじゃないですか。何かを猫ばばしてみたりとかね、そう他人のお菓子を勝手に食べてみたりとかね、プリンを食べてみたりとかも犯罪ですからね。そうちっちゃいところから大きいところまで、また薄い大きな世界ね。やっぱりプーチンに対する圧力を強めておくべきだったみたいな、そういう薄い大きいところまでね、大きいところまで考えてもやっぱりね、私たちは何がしかの犯罪に手を貸しているわけでありまして、普通の犯罪者と普通の人の違いどころの話じゃないんですよね。そうみんな犯罪者なんじゃねえのかっていうね、暴論を最後に言っておきたいと思います。ではお便りありがとうございました。ほにゃららさん。そうまだまだね、質問お便りはがきお待ちしております、ね、明日にも今日にも世界が滅びますように。ネガティブマンでした。